発車いたします。ドア閉まります。ご注意ください。今日も JR 東海をご利用いただきありがとうございます。この列車は特別快速尾張一宮行きです。この先、尾張一宮に停車いたします。列車は8両編成です。車内は禁煙です。お手洗いは一番前の車両と前から3両目の車両にございます。ご案内いたします。本日東海道線は強風の影響により速度を落として運転をしておりました。そのためこの列車は28分ほど遅れて運転しております。また本日この列車は行き先を尾張一宮駅に変更しております。お急ぎのところご迷惑をおかけいたしますことをお詫び申し上げます。お客様にお願いいたします。発車間際の駆け込み乗車は大変危険です。おやめいただきますようご協力をお願いいたします。携帯電話のご使用はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑とならないようお願いいたします。なお、混雑時優先席付近では電源をお切りいただきますようご協力をお願いいたします。機及び車内への危険物の持ち込みは禁止されております。不審なものや行為にお気づきの場合や迷惑行為を受けたり見かけられるときは車掌または駅係員までお知らせください。また緊急を要する場合には車内 SOS 表示のある非常ボタンを押して乗務員にお知らせください。なお非常ボタンを押しますと急停車いたします。ご注意ください。車両内寄りには優先席がございます。お年寄りやお体のご不自由な方、妊娠ヘルプマークをお持ちの方、妊娠されている方や小さなお子様をお連れのお客様に席を譲りいただきますようご協力やお帰りのお声掛けをお願いいたします。この列車を担当いたします乗務員は運転士上原、車掌河合です。次は尾張一宮です。
手を離してお待ちください。名鉄線ご利用のお客様のお乗り換えです。Please arrive at Wari Utsunomiya. The doors on the left side will open. Please change here for the next line. ただいま信号待ちのため停車しております。次は電車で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 す。
す。